皆さんこんにちは。ラムニクチャンネルのラムニクちゃんです。いや、最近寒いですね。だから本当に寒くて全然外出できてなくて買い物にも行きたいんですけど、これ見てください。ぼやけてるぼやけてるな。これサバの水煮、これ多分5日前くらいのやつです。もう食べれない。でケチャップマヨネーズとかそこら辺のやつっていうか、なんだあれ、玉ねぎの皮、そのまま、食糧難になってるんですけど、そういう時は UberEats を頼みましょう。僕の動画を見ればUber Eats のね無料で頼む方法があるので、ぜひご活用ください。